ゆき遅刻すんで。もしもし、松本です。はい、西川さん。はい、わかりました。はい、失礼します。はよう。どうしたん。はよ食べ。誰から？ああ、あれ、知り合いのおばちゃん。なんでもないわ。はいはい。うまっ。なんでお母さんのお味噌汁ってこんなにうまいんやろ。ゆき、おはよう。おはよう。どうしたん？珍しいやん、迎えに来てくれない。なんかやったんやろ。そんなんちゃうわ。早行くで。なんか隠してる。隠してへんて。花火大丈夫なんかな。ああ、大丈夫やろ。よし、よっしゃ、行くか。うん、うん、これで大丈夫かな。うん、大丈夫やろ。よかった。あ、なんだこれ、なんか花火っぽくない？おーおーおお、そやな、ユキに似合ってるわ。すごい。よし、か。あおちゃん。はい。これしかない。1メートル20。ああ、そうなんだ。大丈夫。もしもーし。はい。ちょ待ってよ。ごめん。待てよ。もしもし、ごめん、何？え？嘘やろ？そんなこと信じられるか？ほんまやって。どうないしよう。ユキ大好きやったのに。どうないしよう、お父さん。学校行ったんやな。分かった。どっかで行き捕まえるわ。俺が話す。うん、じゃあな。すまへん、すぐ戻ってきます。どうしたん？
ミサンガどうしたん。雪の分ね。ひでくんありがとう。ゆきちゃんね、ひでくんの嫁さんになるの。いいよ、もらったる。本当に嬉しい。はい、ありがとう。行こう。どうしたん。ごめんな。今夜の夏祭り一緒に行かれへん。昨日約束したやん。ごめんな。ううん、なんか用事入ったやろ。仕方ないって。大丈夫。あ、だから花火一緒にやってくれたんや。まあな、毎年やってるもんな、お祭りの時に。せやな。うん、ごめんな。うん、ひでくんそろそろ学校行かないやばいんじゃん。なあ、ひでくんも学校行くやろ。うん、俺ちょっと寄ってくとこあるから。分からへん。聞いていい。あかん。聞く。なんでさっき泣いてたん。なんかあったん。もうちょっとしたら雪にも分かる。それまでは内緒や。なんか嫌やな。秘密なんてないって。ただな。ただおじさん迎えに来てくれた。ほんまや。どうしたんやろ。なんかあったんかな。おじさん、ゆきんことよろしくお願いします。わかった。何？わかったって。ユキ！季節が来たね。浮かび上がるのはいつかの隣で笑う顔。見上げた宇宙のように遠く儚い季節を感じる。